明日有給取りますね。オッケー。やった。じゃあ来週タスク多めに振って稼働調整しよっか。うちは毎月160時間の稼働で契約してるから。はあ。有給1日取ると稼働が8時間減るでしょ？でもプラスマイナス10時間とかバッファがあって金額変更起こらないんじゃないんですか？10時間は自社の打ち合わせ分で消えちゃうから。まあでも稼働足りなくても減額されちゃうだけなんですよね。減額されたら売り上げ減っちゃうでしょ？バカじゃないの？その分給料減らすよ？